なんです。今回は作曲ソフトを自作して作ったそのソフトで曲を自作していきましょう。実はすでに完成した曲がもうありますので早速聴いてみましょう。はい、ゲームで敵を倒した時に流れそうな音楽ですね。コード進行でちょっぴり遊んでしまいました。では今からこれを作りましょう。とりあえずログインしてドキュメンツフォルダにミュージックメーカーという名前で作業用フォルダを作りました。今回 Debian という Linux ディストリビューションを使っていますが OS は何でも大丈夫です。フリー BSD でも Windows でも好きなものを使ってください。それではとりあえずターミナルを開きます。main.c というファイルを作って Vim で開きます。テキストエディターも Vim でなくて大丈夫です。私は普段は VS コードを使っていますがちょっと便利すぎて自作している雰囲気が出ないので今回は Vim で書きます。プログラミング言語も Python などを使えばライブラリが豊富で便利ですが中で何をやっているのかが見えなくなってしまいますので今回はあえてシンプルな CM で書こうと思います。全部見せます。まずは片っ端からインクルードして民関数を書きます。さてとりあえずの流れとしてこのプログラムで Wave ファイルを生成することをゴールとします。Wave ファイルは音声ファイルの一種で波形がそのままの形で含まれているフォーマットになります。つまり人間にとって読み書きしやすい形式です。それではとりあえずこの Wave ファイルのバイナリを格納するバッファーを作ります。サイズはまだわからないので適当に1024にしましょう。ライトビン関数で中身を書き込む想定にしてoutput.wave のファイルに出来上がったバイナリを出力します。で、あとはライトビンで中身を作れば完成です。バイナリに ID や数値を書き込むためのユーティリティ関数を作っておきましょう。ここからは Wave ファイルのフォーマットに沿ってバイナリを書き込んでいきます。いよいよ波形をバイナリに書き込む処理です。波形は -1.0 から 1.0 の小数で扱いたいのですが今回の Wave ファイルは -32768 から 32767 の整数で書き込むフォーマットになっているため変換して書き込むようにします。とりあえず一度ビルドして Wave ファイルが正しく生成されるかを確認しましょうか。ビルドは通りました。実行もできました。output.wave が生成されていますね。再生してみましょう。短すぎてよくわかりませんね。エラーは出ないためフォーマットは正しそうに思えます。長くしてみましょう。サンプリング周波数は 44100Hz なので44100の長さにして1秒の音声にします。波形が常に0なので音は鳴りませんが1秒間再生されているようです。試しに何か波形を書き込みましょう。440Hz のサイン波は人間の耳にはラの音で知覚されます。1秒間に440回振動するようにサイン波を書き込みましょう。再生してみるとラの
音が鳴りましたね。成功です。記念に別名保存しておきましょう。次は、解放し忘れていました。解放しておきましょう。では次は音階とメロディーを作っていきましょう。まずはメロディーの音を書いていきます。CDEFGAB の音と長さの組み合わせを書きます。四分音符なら4、八分音符なら8と書きます。はい、キラキラ星のメロディーです。クリエイトウェーブという関数にこのメロディーを渡すと波形が生成される流れとします。この辺りには渡ってきたメロディーの音階を波形に変換する処理を書きます。音は周波数が2倍になるごとに1オクターブ音が高くなります。2分の1倍になるごとに1オクターブ音が低くなります。つまり 440Hz に2の N 乗をかけることでオクターブ違いのラの音を鳴らすことができます。さらに1オクターブの間にはピアノの白鍵と黒鍵を合わせて12個の音があります。つまり1オクターブを12分割した12分の M を考え 440Hz に2の12分の M 乗をかけることでピアノの鍵盤にある全ての音が表せます。白鍵は半音単位で考えると等間隔でないため M は02357のように不規則な値になります。おっと、ビルドエラーが起きました。配列の書き方が逆でした。はい、再生してみましょう。無事キラキラ星が鳴りました。記念に別名保存します。さて次は楽器を作っていきましょう。サイン波以外にもいろいろな音を鳴らしたいですよね。新たにシンセ .H とシンセ .C を作ります。サイン波の他に三角波も追加しましょう。三角波はサイン波よりも明るく目立つ音になります。はい、三角波が完成しました。他にもいろいろな楽器を追加しましょう。できるかわかりませんが、ピアノに挑戦しましょう。ピアノは倍音が多い楽器です。コサイン波の重ね合わせで倍音を表現します。ここでシンセサイザーにおける基本機能の ADSR の関数を実装しましょう。ADSR はアタック、ディケイ、サスティーン、リリースの頭文字で音の持続や鳴り方を制御できるものです。例えばピアノの音を鳴らすといきなり大きな音が鳴ってから次第に小さい音になっていきます。一方バイオリンの音を鳴らすと一番大きな音になるまで少し時間がかかりますが、ずっと音を鳴らし続けることはできます。このように楽器の音を鳴らした時の音の大きさの変化を再現するものが ADSR です。倍音の周波数をわずかにずらすことでピアノの弦の構成が再現できるらしいので試してみます。ピアノっぽいかは疑問ですが、とりあえずピアノの音が出来上がりました。次はリードです。区形波をサイン関数で表現します。本来なら無限に倍音を重ねる必要がありますが、倍音を4つ程度に制限することで区形波の音に丸みを持たせます。そして2つのオクターブ違いの音を重ね、わずかに周波数をずらして音に厚みを持たせます。
ーともかけましょう。音を長く鳴らした時にだんだん音の高さに揺れが生じることで、人の歌声のビブラートを模したような音になります。はい、リードも完成しました。最後にパッドです。パッドはアタックを小さくふわっとした音にします。1音を鳴らすだけで和音が鳴るようにします。はい、パッドも完成です。楽器ごとに音量が変えられるようにしましょう。さて、それでは楽器が揃ったので作曲の方に取り掛かります。今のままだと CDEFGAB の7音しか使えませんので、オクターブの変更と黒鍵の実装を行います。給付にも対応します。それでは頭の中で曲を作りながら打ち込んでいきます。メロディーはこんな感じです。続いてベースを打ち込んでいきます。パッドでコードの音を補強します。高音にピコピコした音を追加しましょう。曲調がキラキラします。最後に空いた中低音にピアノを追加しましょう。このままだと複数の波形が組み合わさって波形がマイナス 1.0 から 1.0 の範囲から超えてしまいます。今は超えた部分はクランプしているため波形が大きく壊れてノイズになってしまいます。そこでマイナス 1.0 から 1.0 の範囲になるように全体を正規化しましょう。ピークの絶対値で割ることで波形はマイナス 1.0 から 1.0 の範囲にスケールされます。念のためピークの値をコンソールに出力しておきます。はい、それらしい曲が出来上がりました。ではこれにディレイをかけて音に奥行きを持たせたいと思います。ディレイとはいわゆるエコーの一種です。鳴らした音を時間差で再度鳴らすことで反響音のような効果を持たせます。反響音が鳴り終わるまでの部分で曲の長さが伸びるため、曲の長さを更新するようにします。おっと、曲本体の部分に反響音を書き込んでしまうと、その反響音を曲本体とみなされて、さらに反響音が生成されてしまいます。これを防ぐために先頭からではなく波形の末尾から先頭に向かって逆順で処理します。反響音は1回である必要はないので、時間差と音量差をつけて複数回にします。ついでにいろいろ調節します。ディレイがかかって綺麗になりました。ちょっとピアノの音にオーバードライブをかけて軽く歪ませたいと思います。波形のプラス部分とマイナス部分とに非対称なかけ方をすることで独特の豊かな効果が生まれるらしいです。試してみましょう。連続性のためハイパボリックタンジェントなどがよく使われるようです。他にもいろいろバランスを整えたいため微調整します。今は波形をマイナス 1.0 から 1.0 の範囲に正規化していますが、それだと全体的に波形が縮小され音が小さくなってしまいます。そこでなるべく元々の波形の形を保ったまま
ス 1.0 から 1.0 の範囲に収めることを考えます。そこで活躍するのがコンプレッサとリミッターです。コンプレッサは波形が一定レベルを超えた時に超えた部分だけを圧縮する機能を持ちます。つまり正規化で全体的にスケールをかけるのではなく、波形がたまに飛び出した部分だけにスケールをかけるイメージです。こうすることで体感的な音圧が高まります。リミッターはコンプレッサの圧縮率を非常に高めたものというイメージです。圧縮率を無限大にすることもあります。今回は波形が一定レベルを超えた時にそこで単純にクリップさせようと思います。やりすぎるとノイズが乗りますので注意が必要です。それでは最終形が完成しました。聞いてみましょう。イコライザーを使いたくなったら高速フーリー変換も実装する必要が出てきますが、今回はこれで完成としたいと思います。皆さんももし無人島に遭難したら VS コードや Python などのリッチな環境は使えません。ぜひ一からウェブファイルを作ってみてくださいね。バイバーイ。